どうも、ソータです。本日も動画を見ていただきありがとうございます。今回は写真を自分だけの秘密にしよう、非表示アルバムに持って行ってそれを非表示にする方法を紹介していきます。これだけ聞くとえって思うかもしれないんですが、実は非表示の方に持って行ってもまだ写真アプリでは見れてしまうんですよ。それをオフにして完全に隠す、そして自分だけの秘密に写真をするという方法を紹介するので、気になる方は最後までご覧ください。それでは本編に入っていきましょう。ということで早速ショート動画をご覧になっていただこうと思います。この方法を使って自分だけの秘密にしたいような写真をぜひ残しておいてください。それではどうぞ。写真を自分の秘密にしよう、そんな方法を紹介していきます。まずは共有マークをタップ、そして下にスクロールしていくと非表示というところがあるので、こちらをクリックしてください。そして写真を非表示にできます。こちらに保存されます。そしてこの非表示を実は設定で消すことができるんですよ。写真で下にスクロール、非表示アルバムをオフにしてください。これでなんと写真のところで見れなくなりました。これいいですよ。この度ソータの公式 LINE を始めさせていただきました。お友達になっていただけると限定のプレゼントを発信しているので、よければ友達追加をよろしくお願いします。何かわからないこととか相談したいことがあったら、お気軽にご連絡いただくと一人一人丁寧に返信しているので、よろしくお願いします。それでは続きをどうぞ。いかがだったでしょうか。まあ、このような形で本当に自分だけの秘密にしたい、昔のデートの写真とか、そういう思い出したいけど定期的に見るだけにしたいなみたいな写真とかは、ぜひこの方法を使って残してください。少しでも参考になれば嬉しいなと思っています。このように僕のチャンネルでは iPhone や iPad をよりよく使いこなすための情報だったり、フリーランスとしての暮らしについてなどをこれからも発信していきます。それなので、もしも動画がいいなと思ったらチャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。またインスタグラムや TikTok でも毎日 iPad や iPhone を使いこなすためのショート動画を発信しているので、合わせてフォローをよろしくお願いします。何かわからないこととか、もしも相談したいことがあったら、気軽に概要欄のコメント欄か動画の公式 LINE を追加していただいて、お気軽にご質問ください。他にも僕のチャンネルには iPhone や iPad をよりよく使いこなすための情報だったり、フリーランスとしての暮らしのリアルがたくさん揃っているので、一緒にご覧になって僕と一緒に iPhone や iPad に詳しくなっていきましょう。それではまた次回の動画でお会いしたいと思います。最後まで動画を見ていただき本当にありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。ではこの度僕は Kindle 書籍を出版させていただきました。内容としては、インスタグラマーとしてゼロからフォロワー1万人を達成する方法というのを僕の実体験を踏まえて一から解説しています。もしもこれからインスタをもっと頑張りたいなとか、僕が何か発信して影響力を持ちたいなという方には必ず必読の内容になっています。僕の経験を全て詰め込んだので、興味ある方はぜひ Kindle で購入していただけると嬉しいです。また Kindle Unlimited に入っていただくと、こちら無料で読めるので、まだ Kindle Unlimited に入っていないよという方は、こちらの方のリンクの概要欄とともにどちらもリンクを貼っておくので、ぜひどちらかをチェックして僕の本を読んでください。一緒にインスタグラマーになって新しい時代を切り抜けていきましょう。最後まで動画を見ていただき本当にありがとうございました。このチャンネルでは iPhone や iPad の便利術について発信しているので、よければチャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。このチャンネルを見ていただくと iPhone や iPad の便利術がたくさんあるので、他の動画もご覧になって僕と一緒に iPhone や iPad に詳しくなっていきましょう。それではまた次回の動画でお会いしたいと思います。それではバイバーイ。